携帯工具用の小さいチェーン切り、まあ、こうとても小さくて、持ち運ぶのに便利なサイズなんですけれども、買っただけで使ったことがないっていう人も多いんじゃないでしょうか。今回これを実際使ってみましょう。はい、これは野口っていうメーカーの携帯用のチェーン切りで、まあ、こういうふうに開くことでここがハンドルになりますよと。で、アーレンキーがついてるんですけど、まあ、多分こういうのも普通のね、携帯工具、これも持ち歩いてると思うんで、この分いらないかなということで外して、こういうの4ミリですね。4ミリのアーレンキーでを使うので、まあ、やってみたいと思います。はい、ではまず、こうチェーンの切れ端を用意しまして、ここにはめてみます。これ11段用のチェーンですね。はい、よいしょ。よし。で、アンプルがあればいいんですけど、アンプルがない時用のためにも、こう最後まで抜き切らずに置いておいて、よいしょ。で、こういう状態ですね。で、ちょっと引っかかってるので、こういう状態で外れます。で、また別のところに、まあ、ちょっと短くしてつなぐと。よいしょ。かな。で、今度これで押していきますね。はい、でこの時斜めになりやすいんですけど、斜めになりますね。ちょっと幅が広いのかな、これ。これはなかなかはめるときは注意が必要ですね。こう明らかに斜めになってますね。このまま押し込むとどうなるんでしょうかな。よっ。かな。で、この左右の、うん、いい感じですね。あ、ちゃんと動きましたね。ほい。一応これで、まあ、出先でチェーンが切れた時短くするとか、傷んだコマを外してつなげる時とか、まあ、なんとか役には立ちそうですね。ただちょっとこれも本当に大丈夫かっていうところがあるので、これで繋いだ後の変速操作については、ちょっと慎重にというか、した方がいいと思います。はい。ちっちゃいですけど、なかなか使えます。